こんにちは、ドリケンです。今日はですね、ちょっと実験、この間からどうしても実験したいことが1個だけあって、それをしに外に出てきました。これ本当家の前の、あの芝生のエリアですけど、ここに来たのもすごい久しぶり。このエリアに来ただけでもめちゃくちゃ久しぶりなんですけど、ちょっと動き回ってみようと思います。もうお気づきの方いるかもしれませんが、これは RX0M2 で、例によってアナモルフィックレンズつけて撮影してます。手持ちで撮影してて、今日の実験はもう前にちらっと瀬戸さんとの対談の後編3個目のやつでちらっと話したんですけど、ソニーがなんかカタリストっていう純正のアプリで、めちゃくちゃソフトウェア上で後付けなんですけど、手ブレ補正をする機能をなんか備えてるらしくて、それがすごい性能いいという、なんか驚異的に手ブレ補正効くらしいんで、ちょっとそれが試してみたくて、ミニ撮り散歩みたいな感じでちょっと撮ってみようと思ってます。ただね、あれすごい問題なのは、結構処理がね、そのアプリで後処理しないといけないのがすごいめんどくさくて、しかもファイル一個一個でバッチ処理ができないっぽいんですよね。一個一個に処理していかないといけないから、だからもうこれ一発撮りの長回しにしてファイル分断にするとすごい処理めんどくさくなるんで、すごい時間かかってもいいから、とりあえず1ファイルにして対応したいと思ってるんで、こういう撮り散歩スタイルにしております。一応 RX0 も撮影中にシャッターボタンを半押しすれば再フォーカスできるようになったんで、まあ疑似 AFC 的な感じで撮れることは撮れるんですけど、まあそんなに便利じゃないですけどね。何ヶ月ぶり、日本に行ってからもここ通ってないから、本当に超久しぶり。めちゃくちゃ逆光な気もしますが、でこの自転車ね、自転車とかも、でも意外と自転車が在庫ないですね。定常的にないのか、それとも本当に使ってる人がいるのか、ちょっとこれ気持ち悪いな。鳩もなんかすっごいまったりしてるんですけど、全然なんかあっちの汽笛に反応して鳥がちょっと動きましたけど、一応 RX0M2 はバリアングル仕様なんで、フリップして今見ながら撮ってるんですけど、外が明るすぎて顔真っ暗、まあそもそも黒いマスクしてるっていうのもあるけど、顔の露出が合ってるのか全く分からずに歩いてますが、一応 RX0M2 は手ブレ補正は入ってるんですよ。ボディ内手ブレ補正は。ただこれ ZV-1 と違ってアクティブモードはなくて、めちゃくちゃ効きの弱い手ブレ補正は入ってるんですけど、今回これも完全にオフにしてます。なぜなら後処理する手ブレ補正となんか干渉しちゃうんで、後処理でやる手ブレ補正をかけるんだったら、もう本体は全く手ブレ補正かけない方がいいらしいんですね。音声は RX0M2 のマイク、内蔵マイクは何気にすごい音が良くて、そのまま使える気もするんですけど、多分ここにつけてるピンマイクをの音声側を拾うんじゃないかなと。やっぱり音はいいんですけど、モフモフ対策してないんで、風切り音はめちゃくちゃ拾ってると思うんで、多分ピンマイクの音を使ってると思います。ポートオブサンフランシスコ、もう最近上から見るだけの景色になってるんで、ちょっとじゃあ外撮りモードで、もうほんとジンバルなし、手ブレ補正なしで、ただ単にガツガツ、しかもなんか歩き方も気にせずに比較的ガツガツ歩いてます。こんなところに誰かがバスケットコートを設置してます。その今回のこのソニーの、カタリストっていうアプリなんですけど、これで行える手ブレ補正っていうのは、カメラ本体にあるジャイロ情報を使って、どうやってこの傾きとかね、カメラのこの動きをジャイロセンサーによって記録してるらしいんですよ。これ対応してるのは今のところこの RX0M2 と ZV-1 と、あと今度出る α7S3 ですね。この3つはなんかカメラ内にジャイロがあって、この動きを撮ってるらしいんですね。でそれをそのソニーの専用ソフトが解析して、まあ手ブレ補正を後でかけるっていう、そういう仕組みになってるみたいです。
これ見るとフェーズ1の工事が2020年から2023年に終わるって書いてるんで、まあ2年ぐらい、今日2022年、今コンストラクションビギンズって書いてますけど、あと2、3年は工事するとここにこんな感じで、まあなんかもう新たな街が出来上がるみたいですね。僕はちょっとこのジャイロ式の手ぶれ補正っていうのはめちゃくちゃ注目していて、これインスタ360とか GoPro Max とかああいう360度カメラではもう当たり前のように使われている技術なんですけど、このジャイロセンサーを使って、まあ、ちょっとそのクロップされるんですよね。あの解像は画像はちょっと切り取るんですけど、ただあの本当にこう動いている情報をもとに、画面をこう揺らしながら補正していくので、すごい綺麗に、なんか歪んだりとかしないんですよね。すごい綺麗に補正できるんで、うわ、探しいの来たな。ここら辺の景色が完全に変わってしまいましたね。あの、なんだっけ、マクガイアーの銅像とかなくなっちゃってるんですけど、ちょっとなんか切ない。完全になんか道路は別の道路が作られていて、あー、一応だから道路としては開通してるんだけど、そうなんですね。ちっちゃいミニ野球場とか、あとここにあったちょっとしたなんか木の芝生のエリアと歩くエリアの、あの海沿いの歩道みたいなのはなくなって、完全なる車道というか自転車道になっちゃってますね。なんか自転車で、みんな自転車で爆音しながらサイクリングするのが流行ってるのかな。ということで、どのくらい撮れてるのか分かりませんが、今日は久々にドリ散歩的な動画を撮ってみましたが、手ぶれ補正どうでしょうね。まあ、RX0、さっきも言った通り、なんかバッチ処理ができないっぽいので、結構 Vlog 的にコマコマ撮っては止め、撮っては止めてみたいな、そういう撮影スタイルとの相性はちょっと悪いと思うんですよね。時間すごいかかってもいいから、もう処理させ、バッチ処理で全部手ぶれ補正を自動でかけてくれればいいんですけど、まあ結構クロップ率とかを自分で調整しなかったりいけなかったり、まあ一個一個のクリップでそれなりにパラメーターを多分チューニングする余地とかもあるからか分かんないですけど、何せあの複数のコマコマ試写ファイルにやるのは結構手間がかかるので、まあ今日みたいにあえてもうあの長回しにして、で後でカットしていくっていうスタイルで撮れば、まあ結構面白いかもしれないですけど、ちょっとそれの実験も兼ねてます。わ、また外結構殺伐。あ、でもやっぱり久々に外歩くと気持ちいいな。これがどれくらい撮れてるのかちょっと全然自信がないですけど、ほんとこれでね、お手軽にこのアナモルフィックのすごい雰囲気のある映像でめっちゃ安定した動画撮れるんだったら、これは結構外撮り Vlog カメラとしてもなんかちょっと面白いと思うんで、実験の結果楽しみなんですけど、いや、やっぱ外歩くのはすごい気持ちいいですけど、やっぱちょっと空気悪いかもしれないですね。ちょっと目がしょぼしょぼしてきました。気のせいかもしれない、考えすぎかもしれないですけど、精神的な問題かもしれないですけど、あとこのバックスペースロゴのついたマスク、ネズミさん作ってみたんですけど、この作った会社アメリカのなんかどこだか僕ちょっと把握してないんですけど、作ったところ結構いい加減、このひだが逆でしょ。どう見てもマスクのロゴがこうなってるから向きとしてはこうやってつけざるを得ないんですけど、これでつけちゃうとひだが逆向きになってて、多分上下本当は逆なんですよね。すっげえ曇る。メガネがめちゃくちゃ曇りますね、これ。ちょっとこれは正直量産しないでよかったなっていう。懐かしのたまちゃんふ頭とかも、たまちゃんどうしてんのかな。怖い。めっちゃ吠えられた。さあ、ということで今日はこの久々に外に出て散歩しながら RX0 Mark II 使って、ソニーの純正のソフトウェアを使って後付け後処理の手ぶれ補正して
動画を編集していましたが、どうだったでしょうか。ソフトウェアについての情報などは概要欄にリンクしておきます。ちょっと久々にめっちゃケール、冷凍ケールとかめっちゃ冷凍バナナめっちゃ余ってんですけど。そして今食洗機から、これほんとすごい、新品同様で帰ってきたバイタミックスのこの容器、めちゃくちゃ綺麗になりますよ。そしてそもそも冷凍してないザクロ、ビーツ、レモン、これらかなりあるんで、ちょっと最近サボってた野菜ジュースいきます。さあこれで野菜&マヌカハニー入れましたんで、これで久々に水入れ忘れてました。水入れとかないと。今日は牛乳じゃなくてお水です。いけるんじゃないでしょうか。じゃあいきます。うわー、なかなかすごい色になりました今日も。うわー、じゃあちょっと久々の野菜ジュースいただきます。うん、うまいです。うん、これこれ、目が覚めます。デリバリーの笹寿司です。初挑戦、結構良さそうに見えます。サンフランシスコもお寿司のクオリティ最近めっちゃ上がってんですよね。あ、なんかちゃんと味噌汁もついてました。